では鈴村さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。いすみくん、内緒話しようぜ。番外の動揺が勝負に影響することは君もよく知ってるだろう。ヤンハイさん、二度とそんなことしないでください。え、ごめん、レフィ。しまった、いすみくんって真面目なやつだった。悪かった、ごめん、俺の遅刻だ。遅れてきた分の倍の時間、俺の持ち時間減らすから。ありがとうございます。緊張するな、これ。いやすごい、いや叫び声とかちょっとゾクゾクしてしまいました。